今回は、統計4語クイズです。問題。表示される言葉の読みを2種類答えてください。チャレンジ、スタート。正解は、回る、巡る、です。チャレンジ、スタート。正解は、埋める、うずめる、です。チャレンジ、スタート。正解は、する、さする、です。チャレンジ、スタート。正解は、まくる、めくる、です。チャレンジ、スタート。正解は、こだわる、関わる、です。